ない動物の匂い。三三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 。一五九六ゼロ三。二三二五六イコールゼロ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 三。ブルルルルルル。足す足すかけるかけるイコールかけるイコールゼロ。足す引く足すブルルルルル。足すかけるかける。足すかけるかけるかける足すブルルルルル。足すかけるかける。
しようとしています。働かなくてもいいんですよ、死ねば。いや、でも僕は食べなくていいでしょ、この
肉にすればいい。ジャムとか好きじゃなくて。あ、ジャムだって言うのもそう。ジャム。体の中に骨があると重力に負けないから便利かもしれない。便利かもしれない。でも骨があるとあれだ、骨と地面の間で潰されていく肉が恐ろしく痛いかもしれない。体の姿勢を変えなよ。そう頻繁には変えられないんですよ。それは物語だから。願いを生むために今までにたくさんの登場人物たちが犠牲になっていて、水の一つもあげられやしないんだ。喉が渇くたびに水道の施設からやり直せってか。いや、水道だけだしゃ。ベンチを持って夜の街をうろうろ。喉が渇いてお茶を取りに行って、ついでにラジオをつけながらやっている NHK の青春アドベンチャー。青春アドベンチャー。何のことかわからないが、意識無意識に関わらず何かが進行していく暗がりに座った者も、この周波数の正体がつかめない。座らされているのは僕の方なのか。いや、いいよ、不安にならないでね。その精一杯に座り続けている僕も、お茶の会が欲しいな。弱い方がどんどん体を冷めていって、人前に自分の口でやめなよ。この物語がどうするのかわからない。どうしたつもりだろう、これ僕を見ていたい。僕にとって物語とは幸福ではなく、毎週平日の夜10時45分から全国で。どうしたら救われるか、どうしたら水が飲めるか、どこに水が溢れている。例えば FM ラジオ 88.3 メガヘルツを飲み干して初めて見える。あなたにも君にも